があるかどうかということでしたが、もちろん相手のご意見よくお伺いしますけれども、我々も一つの考え方を持って提案した法律ですので、丁寧なすり合わせをすることの中での合意形成をしていきたいというふうに思います。それでは次の方、それでは神保さんどうぞ。秀吉の神保です。総理、春に作成したロードマップの定義にものっとって、この度、冷温停止状態ということを宣言されるということですが、その春の段階ではですね、まだ東京電力も統合本部も、その原子炉がメルトダウンおよびメルトスルーをしているということは認めておりませんでした。つまり、その段階では原子炉の中に、圧力容器の中に核燃料が入っているということを前提としていた定義がそこでいう冷温停止だったわけですね。その後、メルトダウンが起き、メルトスルーが起きているということまで認めていて、今現在、圧力容器の中には核燃料がほとんど入っていない、あるいは全く入っていない可能性すら言われているときに、圧力容器の底部の温度が100度以下になったので、冷温停止という定義は非常に違和感を持つ方も多いと思うのですが、それは総理どう考えているか、あるいは、外に出た燃料がどのような状態になっているかは実は誰にも分かっていないということは分かっている。にもかかわらず、今ここで冷温停止あるいは収束宣言というのを、されるのはなぜか拙速のような印象を受けるんですが、なぜ今あえてここで、収束宣言などその燃料が出た燃料がどうなっているか分からない状態でなぜ収束宣言をされるのか、その辺のご考えをお願いします。圧力容器の底部、いわゆる底の部分の温度だけではなくて、格納容器全体の温度もそれぞれいろんな場所を測りながら出している結論で、圧力容器底部ももちろんでありますけれども、格納容器全体も冷温の状態になっている、100度以下になっている、しかもそれが安定的であるということを確認をしたことが、今回のステップ2になっていて、別に圧力容器の底部だけの話では、もともとロードマップにも書いてもございませんで、格納容器の全体の話も含めて、そういう判断をしたということでございます。次の方どうぞ。次の方どうぞ。山村さんどうぞ。すみません、円滑な進捗にご協力願えますか。それでは村さんどうぞ。いいです。読売新聞の村尾と申します。エネルギー政策、今後のエネルギー政策の進め方についてのご見解を聞かせてください。特に原発の再稼働とか。どれだけ稼働するものが出てくるかどうかということだと思います。それでは時間も過ぎておりますので、これで記者会見を終了させていただきます。どうも大変ありがとうございました。承りました。言いましょう。はい、承りました。この後、細野大臣から東電で記者会見もやりますので、そこでお聞きになっていただければと思いますので、どうかご了解いただけますでしょうか。よろしくお願いいたします。そうですよね。